しゃみをするときって、くしゃみで心臓が止まる。心臓が止まるって聞いたことありませんか？これ、ほんと、嘘。結論から言うとあれは嘘です。結論嘘。心臓は止まらない。では、なぜそんな風に言われるんでしょう。くしゃみの瞬間、体にぐっと力が入って、胸の中の圧力が一時的に高まります。この影響で、心臓に戻る血流が少し妨げられて、心拍数が一時的にゆっくりになることがあるんです。心拍が一時的にゆっくり。でも、これはあくまで一時的な変化で、心臓が完全に停止するわけではありません。一瞬心拍が変化するのを心臓が止まったみたいと感じたことから生まれた俗説かもしれませんね。感じ方から生じた誤解です。だから、くしゃみが出ても安心して大丈夫。心臓が止まるなんてことはありません。安心してね。人体の雑学、俗説を解き明かすのも面白いですよね。なるほど、と思ったら、チャンネル登録と高評価をお願いします。人体の雑学チャンネル登録よろしくね。